阪神甲子園球場です。阪神タイガース対読売ジャイアンツ、まずは1回の表、トップバッターは長野。さあ本日は5球目、投げました、外角低め、空振り三振、最後は154キロストレート、投げました、打ちました、鳥谷ダイレクトでボールを掴んでアウト、ツーアウト。第4球を投げた、打った、強い当たり、一塁へ送る、アウト、スリーアウトチェンジ。メッセンジャー、今日は上々の立ち上がりです。タイガース大事な立ち上がり、まずは1回の裏、これからタイガースの攻撃に入ります。先頭バッターは高山。第3球を投げた、インコース引っ張る、村田ダイレクトでボールを掴んでアウト、ワンアウト。第3球を投げた、打った、ライトへの打球取りました、これで2アウト、ランナーありません。バッターは3番原口。第4球を投げた、打った、三遊間のゴロ、アウト、スリーアウトチェンジ。マイコラス、まずは初回をきっちり3人で仕留めました。2回の表、これからジャイアンツの攻撃に入ります。バッター、恐怖の核弾頭坂本、通算155、打ちました、ライト落下点、掴みました、これでワンアウト、ランナーはありません。バッター、強打の名捕手阿部、投げた、打った、流し打ち、ボテボテの当たりはサードゴロ、アウト、これで2アウト、ランナーありません。右バッターボクサー6番クルーズ、次は5球目、投げました、おっつけて打つ、原口取った、原口自らベースを踏んで3アウト。メッセンジャー、三者凡退、無得点に抑えています。2回の裏、これからタイガースの攻撃に入ります。トップバッターは福留、打ちました、いい当たり、ボールはライナーでライトへ、取りました、これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは5番北条。第5球投げました、打った、これは強烈、入れば先制だ、伸びた、伸び、レフト見上げた、ホームラン。バッターは6番鳥谷。さあ4球目、これは引っ掛けた、ファースト前方のフライになりました、一塁キャンパスの横、取りました、これで2アウト、ランナーありません。投げました、三振。2回が終了しまして1対0、タイガースまずは先制しています。3回の表、これからジャイアンツの攻撃に入ります。バッターは東の伊達、片岡、打ったに当たりだ、入れば同点だ、ダイレクトで当たった、ボールはセカンドへ、片岡いいバッティングを見せました。タイガース同点のピンチを迎えます。さあ同点のピンチで迎えるバッターは土上。第4球を投げました、打った、北条バックしていった、ファールボール、投げました、打ちました、北条ボールを取る、サードから一塁送球、アウト、これでワンアウト、ランナーは二塁変わりません。背番号30、投げた、打った、痛烈な当たり、掴みました、これで2アウト、ランナーは二塁変わりません。打順は1番に帰って長野、第1打席はスイングアウトの三振に倒れています。第3球を投げた、打った、抜いていった、長野ナイスバッティングです。タイガースなおもピンチが続きます。第3球を投げた、これは引っ掛けた、ファーストの頭上をフラフラっと上がっている、ファースト落下点に入りました、取ってアウト、スリーアウトチェンジ。メッセンジャー、2アウト1塁3塁のピンチでしたが、なんとか踏ん張りました。3回の裏、これからタイガースの攻撃に入ります。先頭バッターは梅野、146キロ直球、空振り三振、2者連続三振、投げた、空振り三振、バットアウト、3者連続三振になりました。打順はトップに帰って高山、最初のバッターボックスはファーストライナーに倒れています。打ちました、坂本掴んだ、一塁送球、アウト、スリーアウトチェンジ。阪神甲子園球場からお送りしています、阪神タイガース対読売ジャイアンツ、ゲームは中盤戦に入ります。トップバッターは村田、最初のバッターボックスはショートゴロに倒れています。見逃し三振、バッター、恐怖の核弾頭坂本、通算155本塁打まであと5本としています。第1、打ちました、いい当たり、
ヒットになります。バッターランナー一塁、先発決定、二塁へ坂本ツーベース。タイガース同点のピンチを迎えます。左バッターボックスは5番阿部。タイガース一打同点のピンチを迎えています。投げた渾身のストレートを見逃す三振。投げました、打ちました、ショートの右、ショートこれは守備範囲内、アウト、スリーアウトチェンジ。メッセンジャーワンアウト二塁のピンチでしたが、ここは0点に。タイガースこの回は上位打線から始まります。先頭バッターは江越、変化球空振り三振、先頭バッター三振に倒れました。次が5球目、打った、レフトへ上がった、レフト交代、取りました。これで2アウト、ランナーありません。バッターは4番福留、第3球を投げました、打った、当たり損ない、片岡ボールを掴んだ、アウト、スリーアウトチェンジ。タイガース三者凡退に倒れました。4回までが終了しまして1対0、5回の表1点を追いかけます。ジャイアンツの攻撃、バッターは東の伊達天、片岡第3球を投げました、打った、引っ張った、クリーンヒット、打ったバッターは二塁へ向かった、片岡ツーベースヒット、タイガース同点のピンチを迎えます。バッターは8番堂上、タイガース一打同点のピンチを迎えています。投げました、アウトコース高め、見逃し三振。バッターはピッチャーマイコラス、第3球を投げました、打ったに当たりだ、打球は左中間に上がった、ヒット、ボールは中継、タイガース追いつかれました、1対1。ワンアウトランナー二塁という場面で長野、投球これから5球目、打った、痛烈な当たり、これはヒットになります。ボールは中継、長野いいバッティングを見せました。タイガースなおもピン、ワンアウトランナー一塁三塁となりまして、上今日はショートライナーとファーストフライ。次が4球目、投げた、空振り三振、バッターは3番村田、通算355本塁打まであと7本としています。今日はショートゴロと三振、三振。5回の表が終わって1対1、メッセンジャーとうとう打たれてしまいました。5回の裏、これからタイガースの攻撃に入ります。トップバッターは北条、投げた、打ちました、掴みました、これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは6番鳥谷、通算155本塁打まであと8本としています。打ちました、村田取った、村田一塁キャンバス踏んでアウト、鳥谷いい当たりでしたがファーストゴロに終わっています。これで2アウト、ランナー打ちました、三遊間の当たり、一塁送球、アウト、スリーアウトチェンジ。タイガース三者凡退に打ち取られました。前半が終わりまして、さあここは守備を変えてくるようです。試合は後半6回に入ります。バッターは恐怖の核弾頭坂本、通算155本塁打まであと5本としています。縦のカーブ、空振り三振、三者連続三振。バッター強打の名捕手阿部、今日はサードゴロと三振、投げた、打った、原口ボールを取る、メッセンジャー取ってアウト、これで2アウト、ランナーありません。投球は3球目、投げた、打ちました、山田掴んだ、アウト、スリーアウトチェンジ。タイガース後半戦幸先の良いスタートを切りました。6回の表が終わって1対1、6回の裏、これからタイガースの攻撃に入ります。先頭バッターは梅野、今日の第1打席はスイングアウト、打ちました、サード左横のゴロ、アウト、これでワンアウト、ランナーはありません。バッターはピッチャーメッセンジャー、第5球投げた、変化球、空振り三振。バッターはトップに帰って高山、今日はファーストライナーとショートゴロ、インコース引っ張った、ライトへ持っていった、ライトバックしていった、ワンバウンドヒットになった、ボールはセカンドへ、高山ツーベースヒットを放ちました、今日初めてのヒットになりました。ピンチヒッターはゴメス、タイガース一打勝ち越しのチャンス。さあ投球は5球目、あっと、いった、一直線入っ
右バッターボックスは3番原口、今日はショートゴロとレフトフライ。第4球を投げました。空振り三振。阪神甲子園球場からお送りしています、阪神タイガース対読売ジャイアンツ。さあここは守備を変えてくるようです。さあ4球目、縦のカーブ外れてフォアボール、ストレートのフォアボール。タイガースピッチャーを変え、代打は太田。第4球はあっとキャッチャーこいつ梅野、今拾った。さあ捕球は5球目、打ちました。ショートライナー真正面、これでワンアウト、ランナーは2塁変わりません。第3球を投げました。打った、三遊間、北条ボールを掴んだ、一塁へ送る、アウト。これで2アウト、ランナーは2塁変わりません。さあ第6球を変化球、空振り三振。7回の表が終わって3対1、タイガース2点リードは変わりません。マイコラス降板、左の戸根、これが7回の裏タイガースラッキーセブンの攻撃。この回の先頭バッターは福留、今日はライト。第5球投げました、打った、フラフラッと上がった、ショート落下点、取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。右のバッターボックスは5番北条。さあ5球は5球目、高め、空振り三振。高めの変化球にやられました。バッターは6番鳥谷、今日はファーストフライとファーストゴロ。投げました、打ちました、レフト前進、レフト方向へも掴んで、これで3アウトになります。タイガースわずか3人で攻撃が終わりました。7回の裏が終わりまして3対1、タイガースピッチャーを交代します。安藤降板、ジャイアンツこの回は2番からの好打順、トップバッターが亀井。第6球を投げました、流し打ち、どうだ、鳥谷交代、ヒット、亀井ナイスバッティングです。右バッターボックスは村田、ここまで2打席連続三振。第2球、一塁ランナー走った、打ちました、ヒットエンドラン、ショート右、アウト。ワンアウトランナー二塁に変わります。バッターは4番坂本、通算155本塁打まであと5本としています。今日はここまで3打数1安打1三振、投げた、低めボール球打った、ヒット、二塁ランナー三塁回ってホームに突っ込む、坂本タイムリーツーベースヒット。タイガースなおもピンチが続きます。今日元気のない阿部、次は5球目、見逃しの三振。バッターは6番クルーズ、今日4度目のバッターボックス。投げた、打ちました、ショートこれは守備範囲内、アウト、スリーアウトチェンジ。8回の表が終わって3対2、ジャイアンツあと1点を追いかけます。トネ降板、右の西村京さん。8回の裏これからタイガースの攻撃に入ります。この回のトップバッターは山田。さあ4球目、ライト高め、空振り三振、先頭バッター三振に倒れました。第4球を投げた、打ちました、いい当たり、打球は左中間に上がっている、ヒットになります。梅野一塁回って二塁へ、梅野いいバッティングを見せました、初安打。バッターは代打上本に変わりまして、上本背番号。第4球を投げた、空振り三振、高めの変化球にやられました。先ほどツーベースを放っている高山。さあ5球目、見逃し三振、ワンアウト二塁のチャンスでしたが得点には至りません。タイガースピッチャー交代です、高橋。さあいよいよ最終回、バッター東の伊達片岡。タイガースこのバッターだけは塁に出したくないところ、外のボール球打った、右中間へのフライ、掴みました、これでワンアウト、ランナーはありません。ピンチヒッターは立岡に変わりまして、立岡。第6球を見逃し三振、バッターは強打の名捕手相川。スタンドからは大きな声援が上がっています。背番号23、
投げました。154キロ直球、空振り三振。2者連続三振になりました。タイガース1点差で逃げ切りました。さて本日のヒーローたちのインタビューが間もなく行われます。本当に今日は2人とも大活躍でした。ご覧いただきましたように3